抜け Fly away 体中に広がるパノラマ顔を蹴られた地球が起こって火山を爆発させる溶けた氷の中に恐竜がいたら玉乗りしこみたいねチャラヘチャラ何が起きても気分はへのへのかったチャラヘチャラ胸がバチバチするほど騒ぐ元気だなさあ